もういいゲームできたからもうこれで終わりでね。まあ、まあスラムダンクも山王工業に負けてからね、今の試合心負けでしたって、文ですよ、文。もう漫画も、漫画すらないと。これがね、いいんです。もう終わったんです、私の戦いは。激闘の後、ね。私はもう腰を痛めたね、桜井花道と同じです。うん、部下は全日本に選ばれました。ジャージ見せつけられました。うん、でね、春子さんが言ってくれます。大好きなバスケットが私が浜辺で言ってもらいます、言ってもらえています。これからどうなったかは僕も知りません。続編があったのかもしれません。それで終わりです。ということで、全力でやって、私は今腰を痛めている感じです。もう全力でもう、次の戦いは挑めません。腰が痛いです。大好きなデッドバイが待っている。腰を痛めたモレルみたい。大好きなデッドが待っている。同じくね、大好きなデッドバイが待っている。うん。大好きなデッドバイ待ってますよ、いつか。もう私はもう、あれですよ。敗れ去った、もう、2回戦みたいなもんです。どう尽くした、あの強豪工業編が終わったんでね。壊してるやついるからもういいや。もう適当でいいや。もう目の精神も。もう言った通り。うん。俺はもう腰痛めたんだ。無理、無理、無理。無理、無理。もう無理。休ませないけど無理。うん。うん。無理。でもそれ直したら、大好きなデッドバイが待ってる。俺の中でもう、腰痛めだろう。いやもう発電機マシンだしこいつも驚くよこれ。ちょっといい。そしたらもうドワイトだけをひたすら狙ってるってマジで思った。やめよ、終わろう、気持ち悪いし。もうおー、ここまで来てまでドワイト狙うとかもう、もうほんとマジ気持ち悪いわ。うん、でモレルが発電機マシン、それやべえって言って、モレルがもういる時点で相当の、いやもうとんでもねえやからいるわ。もうマジこいつムカついたわ、この野郎。マジムカついたわてめえよ。みんなの、世界中のみんなが歓喜。当たり目だろ、救助もしねえで発電機。元気な奴が舐めてんじゃねえよ、まず。この二人かわいそうだからやるわ。
折れる成敗するまでやる。この後俺やられるから。どうせこんな試合なんか捨ててるから、二人のためにやる。モレルを成敗するためにモレルなすりつけたぜ。また女性人気上がるな。悪党は成敗するっていう。悪は成敗だよ。自分で走ってみろよ。他の人の気持ち考えて。悪党モレルは成敗して、行きましょう。悪党モレルは成敗しましょう。告白人ですよ。だって、モレルちゃんが自分は救助ばっかりしないんで、ねえ、人は頑張ればいいって言ってんだから、じゃあやればいいじゃん。自分は助けにも行きません。そのことなんかどうでもいい。自分さえなんかやってればいいって言ってるんだったら、ダメじゃないですか。やられたら終わるかな。モレルになすりつけて終わります。あいつがそれでも救助入んなかったらまたなすりつけます。やっぱり浸透ですよこれ。クモンのガチのやつでもあれが電車切る。わかんねえなこれ。眠くなってきた。いやあ、ほんとこのモレルって奇跡だね。ちょっと待って。最短で行かないと間に合わねえ。ほんとこのモレルってやーべえやつやな。さあ、切れ替えるわ。角度の発電機マジン。Ah!
ワイトのどこだったっけ。ホワイトのってさ、どれぐらい回ってた。あ、わかんねえじゃん、もう確率性がある。自分が回せってしかねえだろ、もう。しろよ、まずよ。アボリーしてるんだったらチェイスでなんとかしろよ、まず。なんでこんなドワイトとか木村優よりは時間稼げねえんだよ。アボってるから俺ムカついてんだよ、まず。アボってんじゃねえよ、まず。いや、広いからなぁ。ここまでの範囲なのかがわからない。粘れよ、モレルよ。おめえがなんなかったら誰なんだよ、まず。いや、使えねえ。人のエリアに来てる。ここの発電機じゃねえとこを走れよ。ナスリスケプリンセス、これがモレル、ナスプリ、これがモレル、ナスリスケプリンセス。ゲート開けて頼む。これがゲート無理っぽい。モレル、ナスリスケの女王は捨てよ。ギリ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 だって。これがヒロシャン、デッドバイバース。逆壁しようとした。モレルにぶつけて、モレルを切ってもらおうと思った。もう許せねえから、まず。本当に。逆壁ですよね。あれ、ヒロちゃんは、悪質プレイヤーにしかやんないからね。ドワイトと木村優にはやれるわけねえから。逆壁で、進路塞ごうと思ったけど、くしょ。ゆき読めよ、ドクターもよ。でもやっぱり決めるのはやっぱヒロじゃんやな。最後に決めるのはやっぱヒロじゃん。かっこいいよね。惚れちゃうよね、木村優も、モレルも。まともな女性陣だったらもう泣いちゃうわ。ギリギリの涙の救助。モレルが何もやってくれないから俺が救助するっていう。あれ泣いちゃうね、トラマだったらもう。義理の救助。そっから5代目。ヒロちゃんが勝負どころで見せた。ここ一番の輝き。決勝点を取る作用。苦しいチーム状況の中、エースが見せた。俺ほんと辞めるつもりだったのに。腰を痛めているはずなのに。腰を痛めたデッドバイの主人公みたいな感じで、大好きなデッドバイが待っているからって。マネージャーに言われたはずなのに。うん。で、私は、治療しなきゃいけなかったのに。私は浜辺で言われたんだよ。大好きなデッドバイが待っているから治療しようって。うん。それで、それからだって。うん。と思っていたら、勝っちゃいました。これがヒロちゃんです。はい。うん。ということで、勝ちましたね。うん。あっちゃいましたね。